ドン。Hey guys, my name is わさもん。 Nice to meet you. 改めまして、推しがすぐ死ぬ男、わさもんです。よろしくお願いします。さあ、今回見ていくのは裏道お兄さん第2話、先輩と後輩です。もう言わずもがなでしょ。声優がすげえし、内容はとんでもねえし、面白いです。やべえだろ、このアニメは。一番最初の何だったかな、ツイッターで読んだやつもそうだったけど、やっぱこう映像動画になることでこうも変わるかっていうぐらいすごかったし、オープニングの ABC 体操も楽しいし、エンディングのマモは相変わらずかっこいいしって感じで、もう多くを語らず、もう見よっかな。もうじゃあ早速見ていきたいと思います。面白いじゃんこれ、笑わん方が無理やろ。今回も D アニメストアで見ていきます。 3,2,1 スタート。こんにちは。はーい。あ。から元気やん。笑うところじゃないよ。もうやめてくれよ。BC やばい、覚えないと。B。C。こうやった方がいいかな。小鳥さん、なんだったっけ、キングレコードの公式 YouTube に確かうさおとくまおの体操映像があったから、それ見て覚えようかな。A to Z。 そう、覚えよう。本編開始。なんだ、小鳥さん、小鳥さんやな。夢か。オープニング回収してきてるな。我らの MHK。なんか笑顔だ、怖いな。
わかる。頑張れそう。筋肉パンツのまま出ちゃダメよ。歌のお姉さんイケてるお兄さん、面白怖い。仕事が全然違う。大丈夫ですか？こんにちは。こんな悲しい歌が流行ってんのか？贅沢なんよ。なんだろう、これ、ほんと、もったいなくね。あ、これほんと国営放送よな？ NHK は国営放送やろ。こんなとんでもない歌を歌うん。立ち続ける。多分やべ、意味が分かんねえなこの状況。どんな歌なんやろ。おい、こっちも聞かせてくれよ。悲しい。島根県春子。おい
おい、とんでもねえな。もう。なぜ集まる。わあ。ゼクシーや。ジャンプや。なんだ。ああ、休みの日か。悲しい。わ、お姉さんかわいい、この髪型。本当はもっと上手にモノマネできるだろ。阪神やないか。チンチラじゃん。ただのチンチラやん。チンだらけじゃない。裏道お兄さんだよ。わあ、小鳥さん、やばい、やばいやばい、もうそのまんまや。嫌だろこんなの。うわうわ、おいおいおい、やべえぞこれは。それ言った。わあ、うわあ、
ひどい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 、合コンとか使うな。俺見てお兄さん そうね、まあね、使えるものを使っとかないとね。うん、でもお前はまだ違うことを考えてんのか。何が？話聞いて。あ、日曜日だ。休み。よかったよかった。怖えな。人間こうなるんだよな、休みの日。ちっちゃ。誰だ。誰。クマか。何のカットだったんだ今の。それぞれの休日の過ごし方。オリーブオイルを肘で流そうとしてたのか、お前は。ほう。さゆりさん。やばそう。スーパートリーマ
お前も同じじゃねえか。レンチン？レンチンでしょ。チンゴハン。チンゴハン。アイスバーン。笑っていいんだよ。なんか聞いたことある声だな。彼氏か。彼氏じゃない？パチンコ一文なし。どんな店名だよこれ。靴を揃えなさい。ダンベルだ。本当にジムじゃん。あ、やばい、つらい。痛いよ。体操のお兄さんがジッポライターでタバコ吸うって悲しいよな。ちょっと笑ってんじゃん。ちょっと笑ってる、うん、笑っててよかった。やべ、どれが誰かわかんねえけど、多分あれだったな。最後の方のキャストがあれでしょ、なんだっけ、マカドアミーゴだ。あれ彼氏か。なんかもう純粋な心は怖えよ。傘持ってない時に限って雨降るのなんで。悲しい歌やったな。でもうなんであんな歌を国営放送で流す。で水木奈々さんが歌ってるからやたら贅沢に感じるんだよ。バカみたいな内容なのになんかすごい歌に聞こえる。贅沢な歌だったわ。いや、面白かった、面白かった。素晴らしい。やっぱなんか、なんかおかしいんじゃねえか、このアニメ。マジで。いろいろ。内容もそうだし、声優陣もやっぱおかしいよ。
彼氏がどれなんだろうな、わかんねえんだよな。わかんねえ、彼氏どれだ。まあわかんねえけど面白かったわ。絶対聞いたことある声だったかな。キャラクターの名前がわかんないからちょっとわかんないけど、いや今回も面白かったんで、まあまた今後も見ていこうかなとは思います。ということで裏道お兄さん第2話、先輩と後輩でした。ありがとうございました。だねー。